忘れられないエピソードですけど、そうですね、なんか毎回いろんなハプニングがあって、なんか機材が壊れたりとか電源が落ちたりとか、ゲストが急に来れなくなったりとかいろんなハプニングがあったんですけれども、でもなんか毎回が本当に なんかこう新しいことがある、ワクワクするような、撮影で、特にクリスマスの回の撮影の時だったと思うんですけれども、まあ、朝からまあ仕込んで、終わったのが本当にもう12時を過ぎてて、そし夜中のですね、そして本当に、終わったっていうような充実感と、本当に大変だなって思う面、そうですね、スタッフの人たちがこうセッティングして、そして片付けるまで結構な労力が毎回かかっているので、本当に頭が下がる思いです。結構ゲストのみんな皆さん、友達も古くからの友達もいれば、久しぶりに会った人、そしてなんかこう名前は知っていたんだけれども直接会うのは初めてだったりっていう方が、いて、毎回のその出会いがですね結構楽しみでありました。
近況をシェアしたりっていうこともあったんですけれども、あとはそうですね、伴奏者がいない方でピアノを弾かせていただいた方が、共演一緒にできた方が何人かいて、そしてそれは自分にとってもすごく楽しかったし、一緒に神様を賛美できるっていうことが本当にいろんな人と共演できるっていうのはすごい楽しいなっていうふうに思いました。音楽ジャンルってそれぞれ好みがあると思うんですけれども、僕自身の中にもやっぱり好きなジャンルと、あんまり聞かない、普段聞かないようなジャンルの音楽があるんですけれども、でも今回のその番組は本当にいろんなジャンルのその賛美をする人たちが出ていて、その中で不思議と自分があんまり好きじゃないジャンルとか、あんまり普段聞かないジャンルのその賛美が本当に何でしょう、好き嫌いなくというのかな、本当にどれも素晴らしいなっていうふうに思いました。だから本当に賛美っていうのはなんか好き嫌いとかそういうことではなくって、本当に神様を賛美するその賛美にその音楽ジャンルっていうのは関係ないんだなっていうか、だから本当にその心が神様に向かっていれば、それは本当に神様が喜ばれる賛美なんだなっていうふうに目を開かれました。Thank you.
スタッフですね、もう本当に50回近く撮ってるので、もう初めはちょっと緊張もあったり、また言葉もですね、韓国の方がディレクターなので、こうあまり通じないところもあったんですけれども、もうだんだんとこうお互いに冗談を言い合えるような関係にもなり、そして僕がそうですね、テンションがこう落ちた時にちゃんとレッドブルを用意してくれて、その、栄養ドリンクでまたテンションが上がって、そしてそういうハイテンションにも皆さん疲れている中、ついてきてくれて非常に良い仲間ができたなっていうか、本当にスタッフに助けられてここまで来たなっていうふうに思います。あとはそのディレクターのヨンさんなんですけれども、本当にこの番組を立ち上げるときに、まずその打ち合わせというか、そのビジョンを話してくれたんですけれども、何一つこう分からないその異文化の中で、まあ、韓国人のスタッフなんですけれども、本当にビジョンを持ってこういう番組を作りたいんだっていうふうにビジョンを語ってくれた、そのビジョンに自分自身、まあ、賛同し、また本当に心打たれて、一緒にこういう番組を作りたいっていうふうに思ったので、その志というか、それは本当に尊敬します。素晴らしいスタッフだなと思います。皆さん、雨になるか、嵐になるか、わからないけど、晴れの時も雨の時も、すべては見ての中に。晴れになるか、雨になるか、嵐になるか、わからないけど、晴れの時も雨の時も、あなたを賛美します。暗な時、あなたを見失う時も、忘れないで、雲の上にはいつも太陽が照らしている。雨の時もあなたを賛美します。闇が多い
なたのことが見えなくなる。そんな時も忘れないで、必ず朝が来ると、光よあれ、その言葉であなたは世界を作られ、その方が私のことをいつも変わらずに思っている。いつも太陽が照らしているように。雨の時も雨の時もあなたを賛美します。晴れの時も雨の時もあなたは変わらない。
唱者の皆さん、本当にいつも、直接皆さんのお顔をですね、見ることはできないんですけれども、陰で祈ってくださったり、また本当に全国で、見てくださっているっていうことを励みに、この番組を、続けてくることができました。これからどんどん日本の、クリスチャンアーティスト、そしてサミの奉仕者が、増えていく、用いられていくのを本当に自分も、楽しみにしています。どうぞこれからもですね、この番組が、一つの、きっかけとなって、その活動するアーティストがどんどん出てくるように、皆さんぜひこの番組を利用して、宣伝、そして、応援してくだされば非常に嬉しく思います。これからも、どうぞこの番組をよろしくお願いします。